任務遂行。容赦はしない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 。攻撃を加える。容赦はしない。殲滅を開始。回避運動。攻撃を加える。容赦はしない。容赦はしない。容赦はしない。充填完了。攻撃を加える。殲滅を開始。回避運動。容赦はしない。容赦はしない。損傷は回避運動。回避運動。容赦はしない。そこ。